河原町にやってきました。京都とても寒いです。水場、はい、どうもポンポンです。河原町にすぐ満席になってしまう立ち飲み屋さんがあるということで本日やってきました。河原町オーパからすぐの場所です。この路地を入っていきます。今日行くお店はこちらです。次は河原町店さんです。京都らしい風情あるいい感じですね。それでは撮影許可いただいたので水場さん行ってきます。店内に入ったんですけど立ち飲みスタイルになってまして、お店もめっちゃ広いです。料理もお酒もめっちゃ豊富なんで紹介します。はい、ニワトリが教えてくれますよ。ほんまにめちゃくちゃメニューが多いんでかなり悩むんですけど、店員さんにおすすめしていただいた初水場ではこれっていうのを注文しました。まずはハイボール来ました。オークマスターハイボール250円です。どうもこちらで飲んでると一緒に飲みましょう。お疲れ様です。乾杯。今日の注文したものが全て揃いました。めちゃくちゃ豪華。こちらです。まずは大きなカニカマ1個あり180円です。半分に来てでも iPhone の幅ぐらいです。例え方な。ハンパ鮮魚ユッケ280円です。いろんなお魚のよりどりみどりだそうです。牛もつ煮込み180円です。これ豆腐とかも入ってますね。わー嬉しい。見た目からして一つ一つが丁寧なので女性が喜ぶ料理ですね。まずはこの温かい牛もつ煮込みからいただきます。うまっ。味付けは結構あっさりテイストですね。ほんで豆腐も入ってるのでヘルシーに牛もつを食べることができます。一味かけます。あっさりの麻婆豆腐を食べてるような気分です。誰かに似てる。ハンバ鮮魚行きます。あ、下にお野菜も入ってますね。想像してた味と違ったんですけどめっちゃ美味しいです。この味付け何やろ。ごま油の風味と味付けにちょっとピリッと辛いのが入ってて、それがこのハンバ鮮魚に合うわ。このハンバ鮮魚ユッケのお魚は今日はこちらの魚たちが入ってるそうです。味は半端ではなく最高でした。次は大きなカニカマ1本揚げいただきます。断面がめっちゃ大きいですもん。いただきます。
カニカマ食べてるのにカニを食べてる気分になれます。こんな厚みですからね、いつも食べてるカニカマと違うわ。締めを飲みます。京都の河原町といえばめちゃめちゃ観光地なんですけど、そこでこの価格ってなかなかないと思います。そして味のクオリティも高くて、お店の雰囲気がおしゃれなので男性同士のお客様もいらっしゃるんですけど、女性の方の方が多いです。男性の方にも女性の方にもおすすめの水場さんとなっております。本日は京都の河原町にある水場さんに行ってきました。あんなに美味しい料理を食べたのにお会計は890円でした。水場さんは店舗数も結構ありまして、山陰にこれから新店ができるらしいんですけど、そちら合わせて6店舗あるそうです。ぜひ京都へ観光でお越しの際は水場さんに皆さん行ってみてください。それでは今日もご視聴いただきましてありがとうございました。またぜひチャンネル登録、高評価、コメントいただけると嬉しいです。よろしくお願いします。